A ちゃん。猫の耳に合わせてやります。あーすごい、見せて。手が痛い。あー雪持ってきてる。わーすごい、ね。わー寒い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 。手が痛い。お、当たりました。ね、目とかが。目とかどうすんの？よかった。こういうのどうですかね。はい、じゃあ行こう。レッツゴー。楽しみ。あえて焚き火サイトっていうのがあるからね。めっちゃあったかい。トイレのこれだな。もうあれ高いよ。あったかいね。炊事場はお湯が出ます。ここから見えるよ。でもあったかいやろ。すごくない？ナイフの上にトンテントンって。ねねみちゃんの使いとっと発見。お、消えた。塩。よし。割り箸になった。折った方が早いんちゃうこれ。はい、ちょっと待って、なんか変に折れる気がしてきた。おー、できたよ。それ使うと。うん。ちょっと綺麗にしていこう。これを使って今日はこれで食べる。本当に食べると？うん。いいんじゃねこれね。なんこれ？これ何これ？だから想像にお任せします。こっちがミミィさんです。沢さんです。一緒やね。
がつかないならこうやっていいじゃんシュッシュッ火がつかないならできるできるっていや違うよ紐のままの方が絶対いいんだけど。いや、あげるよゆいちゃん。みっちゃんがやったらあげるよねもうできない。2020コツねコツは言うねじゃあ練習しよう今日はあしつけ選手権する2021コツはねいいじゃんこれはまずこうやってねここに落としますその後にいいじゃん何回もしていきゆいちゃん。で出すもうできるよゆうが上手やったらね頑張っていや初めてやんけうん初めて、前の斜めに前もうちょっと斜めいやそっちがさあ投げんでいいもういいよはるくんがあっちいいつよけてついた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 なんか爆発しそうよねこれいいもんいいこれいいよいいよちょっとこれつける一応ここで練習したら火触ってしまった私貸してこれで練習また進化する正解じゃあいいねこれでほら中にはい、わかっできたた。笑って。みっちゃんが木をあったかいねあったかいねはるくんどころくんお父さん夢に成功したかもしれんそう100均あ100均であ最強コンビが前使えたもん目がね痛い100均コンビで最強ができるということがあまだいけないな